天にされ神戸好き知事らに競争のかわたしに尽くす必要などない。逃げるつもりならば私はただ目をつむる。聞こえる、すすり泣きが聞こえる。世に迫らんとするかい、途端の喘ぎを授けんとする。ああそうだ、かつての私も耳にした音だ。破るだけなら誰にもできよう。よう破ってみせ。戦場なのに怖くねえ。この軍にいるおかげか。裏切ることなく死ねたのだ。その巡行に感謝しろ。ほら耳を澄ませてみろよ。この音色、まるでお市様の声だ。私が率いていた兵もこのようにして崩れていった。あなたは果たしてどこまで耐えしのげる。それしきに危ぶむならば物の器も添えまでず。いいか、ここで全員を失うな。このお方を裏切ろう者がいるなど信じられん。信長様は飢えておられ、貴殿は運がなかった。私の手勢はよく動く、過剰に過ぎるほどに。育児期の炎よ、朱色の霧にてかき消されろ。天理を走れ我らが名声よ。日暮れにも会いたが、物よ稀に見る誠意を傑作せよ。将の一人や二人抜けようと最強は織田に違います。私より先に行ったか。そうか、それはよかった。もしこそ差は第一の力よ。他の誰が認めずとも。な、聞こえてきたであろう、新たなる戦慄。そう、戦慄が。あえて期すべきもののなし。来まぞ。また新たなる怖い色か。一体何だこれは。もはや人のいるべき場所ではない。ひどいこと言わないでくれよ。怖いんだよ。見ろよあいつらのあの悔しそうな顔。死んだか。私への憎しみはどうした。今日の無垢の架け橋とするも行く旅かしれず。丘の花にて誇るか知るか。かつての私が抱いた恐怖を理解したか。ならばこれにて終局。この先は私だけのものだ。なぜあなたはそんなにも強い。なぜ私はこんなにも弱い。今よ、先よ、行かないでくれ。私はお前たちが欲しかったんだ。月見酒も早幕引きか。向こうの弱もまた趣ぞ。はっ、酔いも覚めたわ。徳さり、あるいは凡我となり果てよ。所詮は世も故により逃れられぬもので。
あるか。私の魂、秀吉様と共にある。だから私は何一つ失っていない。